だよ、ここ。綺麗です。まるで夜空ね。星が降り注いでる。なんだろう、この溢れる思い。ようこそおいでくださいました。カノン、ここはどこだ？妄想の果てとでも呼ばせていただきましょうか。今ここに秋葉原中の妄想が集められました。そして妄想の集う妄想の果てで私という存在は一つになりました。カノン集合体ってわけか。だけどそれじゃあこのたくさんの星は一つ一つが妄想ですよ。ずいぶんドラマチックだな。こりゃすげえわ。笑ってる場合かしら。いやそうだよな。だけどさ、なんかワクワクしてるんだよ。はあ？だってこれ全部さ、秋葉にあふれている妄想なんだろ。これが俺たちの出会った、俺たちが一緒に過ごした秋葉なんだぜ。ワクワクしないわけないじゃん。何それ、呆れるわね。呆れてくれていいぜ。俺も同じ気持ちだ。さっきから肩の震えが止まらないんだ。こんな気持ち久しぶりだ。僕もやっとわかったよ。これが団長たちの守りたかった秋葉原なんだね。笑いが止まんねえな。素直にこの状況を楽しんじまうか。皆さんはやっぱり男の子なんですね。それじゃあ私も男の子かしら。さっきからね、心臓の音がうるさいくらいなの。バカじゃないの。だけど今だけは私もそのバカに混ぜてもらえるかしら。もちろんリユもですよ。オイラもっち。これが妄想です。そしてそれは人間の希望に似たもの。それでもあなたたちは誰しもの妄想が叶う楽園を、終わらない今日を壊すというのでしょう。俺さ、ずっと悩んでたんだ。妄想って壊していいのかいけないのか。誰かの妄想を壊す権利なんて俺にはないんじゃないかって。妄想が壊れると悲しい思いをする人がいるんじゃないかって。だけどここに来てこの景色を見てはっきりと分かったよ。あなたの答えを聞かせてもらいましょう。みんな、俺の答えは間違ってなかったみたいだ。だから聞いてくれ。妄想業人カノン、俺はお前を倒す。ああ、全部の妄想を壊してやるよ。それがあなたの答えなんです。俺たちはこれからも妄想する。それはきっと特別なことじゃない。逃げ込みたくなる時だってあるでしょうね。憧れで終わることもあるかもしれません。笑われることもあるだろうな。目を背けたくなる時だってそりゃあるさ。すがりたくもなるんじゃないかな。だけど俺はこの景色を見て分かったんだ。妄想はいつだって輝いてる。この輝きは誰かに与えてもらうもんじゃない。俺たちがこの手で掴み取るものなんだ。手に入るとは限りません。だったら明日頑張ればいいだろう。それでもダメなら明後日頑張ればいい。それだけの話だ。ならばそろそろ幕を下ろしましょう。夢より素敵な妄想はここでおしまいです。さあ盛大なフィナーレを。みんな構えろ。行こう、終わらない世界の先へ。
クチャーズキック。水木、オラオラ攻めるっし。なかなかやるっし。妄想か。これが俺たちの選択だ。そうですか。だからカノン、ありがとな。どういうことでしょうか。俺の妄想を受け負ってくれてだよ。だからきっと選択することができたんだ。カノンに出会えたからこそ俺は変わることができた、そう思うんだ。礼には及びませんよ。まあそりゃそうだな。だって全部忘れちゃうかもしれないんだし。だけど明日からまた頑張れる。今はそう思えるんだ。それこそ妄想かもしれないけどさ。その妄想をその手で掴めるように、どこか遠い場所で応援させていただきます。まあ見守っててくれ。俺たちはお前のことを忘れたりしない。まるで妄想のような都市伝説。ピンク色のマントをつけた妄想請負人カノン。そんな人間がこの秋葉原に実在してたってこと、俺たちは絶対忘れたりしないから。ありがとうございました。それじゃあみんな行こうか。これで本当に終わりなんだね。そして明日を迎えます。全部忘れちまうだろうな。せいせいするわ。だけどわずかな確率を信じようぜ。絶対に忘れたりしないよ。サキ。な、何よ。俺のこともう一度見つけてくれよな。うん、約束する。だって私は特別な存在なんだから。リッピョン。は、はい。もう一度応援させてくれよな。もちろんです。
そしてリュウは皆さんを応援します。ヤマト、歴史から綺麗に消えてやろうぜ。ああ、もちろんね。俺は名もなき英雄なんだから。ことみ。何よ。もうちょっとだけ素直になれよ。余計なお世話よ。最後までらしくいさせなさい。レイジ、うん、大人ぶる必要なんてないからな。んなもん、とっくに答えは出してるっつーの。瑞希、うん、いつかまた追いかけっこしような。そのつもりだよ。今度こそ絶対に負けないから。それじゃあみんな、これで本当に本当に本当にお別れだ。だから最後にお別れの挨拶をしよう。準備はいいか？はい。ああ。いいよ。それじゃあ、みんな。また明日。やっぱり特別だったんだと思う。憧れなんかじゃ終わらせません。笑われたっていいじゃねえか。たまには逃げ込ませなさいよ。だけど目は背けねえよ。もうすがったりはしないよ。俺たちはこれからも妄想する。だけど大丈夫。俺たちはまだ見ぬ明日を選べたんだから。